どうも、虹色ライダーでございます。虹色音声始まりました。ひっそりと、今回はアーティストの好きな曲トップ10ということで、ワンオクロックの好きな曲トップ10を発表しようかなと思います。はい。ワンオクロックはですね、すごいですね。もうなんか歌うますぎ、かっこよすぎで、ちょっと、まあ今の世代の人たちですかね。まあでも僕もすごく、好きなアーティストです。ある程度の曲は聴いてますが、めちゃくちゃ詳しいわけではありません。はい。というわけで10位から6位はこんな感じです。10位、完全感覚ドリーマー。9位、リメイク。8位、カオスミスって読むんだね。知らなくて調べました。カオスミス。7位、ザ・ビギニング。6位、フェアエバーユーアーで合ってますかね、読み方。英語苦手です。はい。こんな感じです。はい。まあ、とにかくタカ君の、突き抜ける声ですね。もうそこがめちゃくちゃ魅力ですよ。で、本当に日本人なのって思うぐらい、こう、わかんなかったら、その英語の部分ね。すんげえうめえみたいな。ネイティブっていう。だから僕が英語を知らなすぎるからそう思うっていうところもあるんでしょうけど。はい。まあ、すごく、元気なって言ったら、あれか、安っぽいか。まあ、ロックですね。素晴らしい曲たちだなと思ってます。ということで、5位からいきます。5位はですね、スマイリングダウンという曲です。これ、アルバムの曲なんですけれども、そのアルバムを聴いたときに、一番、なんか最初、おってなった、感じの曲ですね。だから、激しい感じのロックっていうイメージがあるんだけど、こういうしっとりとした感じで、なんだろう。なんかマグマのような、ふつふつ鳴ってる、こう、ロック。そこがね、すごく魅力的だったかな。だから、激しくないけど、激しさが多分、内側に秘めてんだろうなっていう感じが、すごく魅力的です。はい。4位。4位はですね、The Same As、てんてんてんでございます。これは確か映画の歌だったような気がしますが、すごくメロディーラインがめっちゃ好きですね。はい。もう言うことないですね。もうただただすごいいい曲だなっていう感じで。あと、あれですね。真似したい気持ちになるんですよ。この、やっぱかっこいいから。男だからね。かっこいいから、こう、真似したくなるけど絶対できないっていうね。まあ、高い声とか、そういうとこも含めて、その他もろもろ、そこも憧れの一つでございます。はい。3位はですね、未完成交響曲という曲です。はい。まあ、一緒ですね。とにかくかっこいい。かっこいいし、メロディーラインが、すごくいいという感じが、もうそれに尽きる感じですね。その代わり、歌詞が僕の中ではそんなに、なんか、詞でいいなっていう感じにはならないんですよ、ワンオクロックは。もう、音楽、メロディー、そこがもう、ズバンと良すぎるんで、そこで聴いてるって感じです。はい。そして2位はですね、Yes, I Am という曲です。この曲はね、もう本当出だしからめちゃくちゃいいっていう、のでめっちゃ好きですね。だから一時期こればっか聞いてましたね。そのぐらい、好きです。特に言うことないです。 もう、なんか全部同じ。 曲が同じじゃなくて、いいところが同じすぎて言うことない。ただ順位的にこうですよっていうだけで。ってな感じですけれども、1位。はい。1位はですね、トーキングオフという曲で、これはもうね、ハマりましたね。まあ、YouTube から最初入ったっていうのもあるんですけど、プロモもかっこいいですよ。で、サビがめっちゃかっこいいですね。で、で、声がこう、掛け合いっていうか、だからあれ一人で全部歌うのは不可能じゃないですか。必ず、バックで歌う、まあ、コーラスっていうか、そういうのがないと成り立たないですけど、でも多分同じ声でやってると思うんですよね、レコーディングは。
やもうめちゃくちゃかっこいいです。この曲はめっちゃかっこいい。もう本当に真似したいけど絶対やりたくない矛盾してますが、もうひどいことになるんで、あもうこれはもう見てたい聴いてたい曲ですね。本当に素晴らしい曲かと思います。はい、というわけで、ワンオクロックの好きな曲トップ10はこんな感じになっております。共感される方は高評価お願いします。待てと、この曲もあるぞという方は、意見物申したい方はコメントなどいただけたらなと思います。僕ごときが、ワンオクロックをちょっと語りましたけども、ご了承ください。聞いてくれてありがとうございました。二重の音声終わりたいと思います。さようなら。